はい、というわけでできました。じゃーん。一斉のせ、こんにちは、ひまひまです。今回はですね、最近私のインスタとか TikTok とか見てくださってますか？でね、最近ね、見やすく言うと、こういう前髪をしてるんです。じゃーん。はい。こういう前髪。で、これを、本当にね、最近ずっとやってんのよ。こういう感じだったりとか、こういう前髪をやってるんですね。で、そしたら本当にコメント欄でめちゃくちゃ、この前髪どうやってやるの教えてほしいっていうコメントをめちゃめちゃいただいたので、今回は最近の私がやっている、しかもこれ崩れないんですよ。崩れない、もうおしゃれ前髪の作り方やっていきたいと思います。では早速やっていきましょう。レッツゴー！はい。ということで、早速やっていきたいと思います。おしゃれ前髪とか自分で言ってるのがね、ちょっと笑えないですよね。早速、前髪の作り方やっていきたいと思います。用意するものは、もう最初から用意しといてって話なんですけどね。忘れてました。はい。前髪スティック。こういう感じでいっぱいあるんですけど、ブリュースオーってやつが、ミー&ハー。これだけちょっと違って、こういう感じの形をしてます。そう、全然、どれか一本でいきます。こんな紹介してるけど。とか、ケープのやつとか。ケープのアホ毛スティックもあるんですけど、このブデュースオーの大きめタイプも結構使いやすい。これは別にお好みでって感じなんですけど、私的にはこのマスカラタイプと、あとこうちょっと櫛っぽいこういう形がある方がいいです。で、これが一本になってるタイプのアホ毛スティックも売ってるので、そういうのでもいいと思います。あと櫛とアイロンです。あとは、じゃーん！これ。トリエのスプレー10。これめっちゃ好きなんですよ。もうこれがあれば最強の前髪ができちゃいます。ケープの黒でも OK だと思うけど、こっちの方がうまくいく気もする。じゃあ早速やっていきます。まず私の今の前髪こんな長いんですよ。やばくない？結構伸びたでしょ？私パッツンだったんだからね。すっごい頑張って伸ばしてます。で、まず、こういう感じの前髪で、長いところもあるんですけど、端っこをですね、こっち側にスッと流していきます。こっちも右にシュッと。こういう感じで流したら、ここをね、分けるんですよ。ここの前髪、こっち側で。で、どんぐらいで分けるかというと、ほんとね、ニュアンスなんだけど、これぐらい。7、3ぐらいで分けます。で、分けたら、こっちの前髪こんな感じじゃないですか。そう。で、一旦こっちは流す、さらにグッと。グーって感じ。グーって感じ。で、こっちも、左側に流す。アイドル前髪ではないんだけど、ぽい感じですね。たまにさ、TikTok でさ、切り抜きみたいなのが、流れてるんですけど、ちょっと偽赤みたいな。切り抜きはありがたいけど、ひまのね、TikTok の1、2年前ぐらいの YouTube の切り抜きみたいなのが TikTok に流れてきたんですよ。そしたら超短い前髪でアイドル前髪をやってたのね。それでコメント欄でTikTok の、これはちょっとアイドル前髪じゃないみたいな。この子、いつもちょっと違う、ちょっとずれてるみたいなコメントが多くて。でもあれ2年前とかなんですね。だからちょっとごめんなさい。2年前ちょっと分かってない。いろいろ。だからといって今分かってるかって言われるとね、あれなんですけど。でも、前は確かにちょっと違ってたのは分かってました。だから1年前の TikTok とか恥ずかしくて見れない。はい。で、こういう感じで、こっちはこう流すじゃん。こっちはこれで OK、完成。で、こっちなんだけど、こっちは、私、ちょっとすいてもらってて、短い毛が出てくるんですよ。すいてもらってるから。でもすいてもらってる分、流しやすい。で、クリッとこう流れに沿ってスッとやっていきます。そうしたらこんな感じになるので、アイドル前髪じゃんこれほぼ。そしたらちょっとだけ取るんですよ、ここで。
いやこれね難しいラインなんですけど私は徐々に薄いの徐々に濃くしていきたいんですよ、この前髪をね。だからこういう感じで、そうで長いところも固めた方がホールドが強くなるので、守られるのでケープでね、結構で、大体こういう感じです。流したちゃってこうやってなったら、こっからアホ毛スティックの登場です。大体ブリュースオーのポイントリペアピアを使います。まずここでここもうさこうやってやるじゃん。でこれはあんまり固まんないタイプ。ケープとかはがっちり固まるけど、これは一旦まとめるために使います。こういう感じ。そしたらここの前髪も上からちょっと青毛スティックで流します。こっち側にね。そしたらこういう感じでちょっと薄くするんです、ここ全体的にね。でこれをこうやって内側、こっち束感を作るの。これアホ毛スティック、結構ねアホ毛スティック大事です。でもここがそう分厚すぎちゃうとなんかアイドル前髪っぽくなっちゃうから、アイドル前髪にさシュッっていうニュアンス前髪みたいになったらちょっとなんか固まってんのにそこだけなんで一本どうしたみたいになっちゃうから、ちょっと薄めの方が自然かなって思います。もうこんぐらいちょっと薄めにする。こうね。そしたらこのちょっと束感が作られたやつをこうやってやって、でなんか私は2本ぐらい出すんですよ、ここね。2本ぐらいだから本当に2本、これを2本に分ける。大体3本とかでもいいんだけど、3本か2本かもです、大体ね。そしたらこういう感じになるじゃん。そしたらここを真剣だから、これをね何本のニュアンスを作るかみたいな。で大体多分ここ櫛でね、櫛のこっち側で何本にするかこうやってやります。よし、これね、ここのニュアンスをさピュンピュンピュンって出るところあるじゃん。これをね同じぐらいの太さで2本出したいのね。前髪束の感じとかも一緒ぐらいで。よしよしよし、オッケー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 。こういう感じで2本出しますそしたらさっき束感作ったやつとかもこうやって持ってって、こういう感じで持ってきます。さっき束感持ってできたやつをこう流して、やっぱねこれちょっと前髪の長さがある程度必要かもなので、伸ばすのは結構大事。私もこういう前髪にしたいって思ってから伸ばし始めましたね。そしたらこのちょっと固まるタイプのアホ毛スティックでここの2本をもう固めちゃいます。結構がっつり束感を作ったので、こうね、こういう感じで固めちゃいます、1本に。でそしたらちょっと整えます。だからちょっと固まるタイプのアホ毛スティックと固まらないタイプのアホ毛スティックがあるとなおさら便利かも。よし、オッケーオッケー。こういう感じです。ちょっと邪魔なんですけど、おしゃれは邪魔。ちょっと待って、まっすぐすぎないこうもなるんですよ。だからちょっと丸めます。でもほんとあんま言うこと聞いてくれないから、この毛。あとアイロン通しすぎると普通に傷んじゃうからね、気をつけてください。よし、オッケーオッケー。
でここのね前髪はこうちょっとこの2本がほぼ出来上がったんですけど、この2本以外の前髪はこう流してこれ正直一生時間かかります。この前髪はね地味に時間かかるんですよ。でも本当に崩れない。なんかパッツンも崩れないけど、これも結構崩れない。よし OK でしたら、ここを私は一直線にした。これは結構完成形なんですね。そしたらここを固めていきます。ここね、ちょっとここも丸めるね。そしたらまずここをこうやって押さえて根元固めます。そしたらここの結構分厚い部分を固めます。そしたら次ここの薄い部分も固めます。 OK。 でも固めすぎてもなんかその不自然だから気をつけてくださいね。であわよくばなんですけど、結構やってるのはこう手にピュピュピュって出して、この2本をもう一回上から束感にします。じゃないとなんか細かい毛が出てくるのを、この束感の2本からね。それ絶対出てこないでくださいっていうのを伝えるためにこうピューッと手につけたやつと2本を挟みます。で全体に振りかける。OK。 今ちょっとテカってんだけど、乾けば全然テカらないし自然。これ本当に今ね、本当にかけすぎって言われるんだけど、でもねこれはね大丈夫です。でちょっとここペタってなりすぎてるから、ちょっとこう空間を空けて、もう一回ここからですね、ここもこうやって押さえて、おでこがテカりたくないので根元から。このトリエのねこのスプレー本当にね前髪優秀です。ここにインテールの時とかの後ろの髪は黒ケープでやったりするんだけど、前髪はトリエもうめっちゃ多い。よし OK ということで、ここのもみあげのところ、遅れ毛のところもこうやって束感作って、束感作りすぎない程度に結構作ってます。でこうしてこうしてこうして、やっぱね前髪長いとねパッツンはできないけど、結構アレンジが自由自在なので結構私は気に入ってる。楽しい。はい。でここでこうやって、でこの子たちをもうちょっと固定させたいって方は、前髪ののりスティックのりじゃなくて前髪用ののりがあるので、あれをで、貼るのもおすすめ。貼ろうかな。ちょっとねとか言って見つからなかったので今日は貼らないんですけど、前髪用ののりとかでここら辺固定させたいところにペタッとちょっとだけ貼ってもいい感じになるんじゃないかなと思います。でもちょっと動いた方がちょっと自然だったりはするので、そこはあってもいいのかな、貼んなくてもいいとは思います。多分私の理想的にはここら辺。はい、というわけでできました。じゃーん。はい、というわけで最近の前髪はこんな感じです。はい。こういう前髪もすれば結構自然な前髪もしたりとか、結構最近は自由自在にいろんな前髪をしてるんですけど、ぜひ皆さんの参考になればいいなと思います。でもこれが一番崩れない。崩したくない時はこの前髪が結構最近は多いですね。なんか自然な前髪はこういう感じだ。こういう前髪とかも結構したりするんですけど、そうね、こっちの方は崩れないので、今日は崩れない方のニュアンス前髪を紹介しました。ぜひ皆さんやってみてください。では次回のひめひめチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。今日も行ってきます。